れを見たいんだよ。まあ、それは見たいんだよ。その辺まで来ない。ここにかける。どうだ、これいいか。多分そこで止まってもう一回上に。そうだよね。あ、まあでもサタグリッドが大事。こう言っちゃダメ。なんだったら上の方でも。でも基本全部それも OK。正面行くよ。ここダメ。そこ行きます。はい。どいて。右。こっちか。長さ OK。
ハンドル右。おお、PTO。PTO。ハンドル右。右。目いっぱい右で少しバック。前行けんの？ここだよ。進行方向こっちだぞ。少しね、少し。はい、ストップ。右。あ、1個目、左。よ、下がれるよ。あと1メーター、オッケー。いくよ。こっちだよ、ボール。できるだけドライバーより。前の木で。オッケー。これ。慎重にな。はい。いいよ、ゆっくり巻いて。テンションかかるまでゆっくりいけ。ウィンチ。ストップ。ストップ。ウィンチ、ゆっくり。はい。いいよ。ちょっと下がるよ。下がるんだったらハンドル左。はい。オッケー。いいよ、ハンドルまっすぐ。前にいるよ。もうちょい。もうちょい。あとちょい。ストップ。オッケはい前だー。前進。ナイスナイス。いいよ。もうちょい前。いい？はい。回収。前少し出れるよ。
はい